起きろ。おい、起きろ。おい、おや、ギョギョ。お前の任務は世界を沼で満たすこと。守護者を倒せ。そしてピラーを咲かせろ。そして世界を沼で満たすのだ。ギョギョ。私の名はメタリカ。お前の主にして契約せし者、そして運命を紡ぐ者だ。あの女こそ諸悪の根源にして悪の魔王、憎き宿敵森の魔女マーリカだ。中身はゲスでドス黒い、とんでもない悪党なんだ。沼の魔女メタリカの名においてここに命じる。森の魔女マーリカの見印を持て。ギョギョ。やめさせなさいリカ。知るかよ。私はあなたの。ついに外界に出ることができたぞ。さあ百鬼行くぞ。この私の偉大さを全ての者どもに思い知らせてやるのだ。では百鬼兵様、お気をつけていって、いえ行ってらっしゃいませ。はっ。命の恩人であるメタリカ様の弟子になりたいんです。異端審問官を代表し、お前の命この場でもらい受ける。そうムキになるなよ。お前、私の体に何をした。おにゃ。森の魔女マーリカをその忌まわしい手にかけた罪、あの者に償わせるべきだと。許さない。そいつにその報いを受けさせるんだ。見ていなさい、必ずあなたをとんでもない目に遭わせてやりますわ。うぎゃん、うぎゃん。使い魔ごときでわらわに立てつくつもりか。百鬼兵をただの使い魔と思うなよ。沼の力の真骨頂を見せてやる。沼の魔女、ここまで強いのかい。さあ百鬼兵、行くぞ。ギョギョ。私こそが唯一にして無二の本物の魔女、生まれついての大魔女、最強の魔女メタリカ様だ。さあ私と面白いことを始めようじゃないか。